こんにちは、サロモンスノーボード安藤です。こんにちは、サロモンスノーボードプロダクトトモです。はい、はい、元気ですね。はい、元気です。はい、今日は、はい、リブランディングの話。そうです、その話ですね。そういうことです、はい、結構重要な話。そうですよね。はい、こうブランドにとって重要なお話、リブランディング。そうです。実は今年、はい、2022年9月でサロモンは、はい、なんと、はい、何でしょう、サロモンブランドね、はい、はい、が75周年を迎えました。おめでとうございます。まあ、サロモンって人が始めたわけですよ。あ、そうですよね。そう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 、はい、で初めはスキーのエッジ工場から始めて、うん、ね、スキーのシューズ作ったりとか。そうですね、トレッキングシューズ作ったり、はい、そうで今に至るんです、はい、それがワンサロン一つってことですね。そうそうそう、はい、スノーウェアももちろんあります、うん、でヘルメット、ゴーグルもあります。ありますよね。だからヘッドトゥートゥーじゃないですか。いや、違うでさらに言いたいのが、はい、サロモンの意外と偉いおっさん、あ、そうです、ブランドヘッド、はい、が言うにはトゥーじゃないですよ。ヘッドトゥーティップ、あ、ティップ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 ね。そう、なるほど。まで全身サロモンで揃うっていうトータルブランド、はい、ね、まだまだね、こう強化しないといけないところってね、クオリティを上げないといけないところっていっぱいあると思うんですけど、全身揃うブランドですよっていう形で、はい、75年経った今こういった大きさに変わってますよと。ブランドとしてもう成長したんですね。そうそうそう、すごく大きくなって、そういうことです、はい、多分この動画が流れるぐらいにはもう75周年のキャンペーンを、全世界同時配信でやってると思うんですよね、うん、はいはい、なので、75周年で、さらにこのタイミングで、もうね、気づいてる方いると思うし、今並んでてうんって思う方もいると思うんですけど、うんうん、その75周年のタイミングで変わったことがあります、はい、じゃあ徹さんの方からお願いします、はい、まず変わったことは、はい、ロゴが変わりました。そういうことですよ、はい、ロゴ気づきました皆さん、ね、多分気づいてるかな。ここにまあちょっといっぱいありすぎちゃうとあれなんで、シンプルにウィンターハードグッズでまとめたんですけど、ロゴが変わります。でどう変わったんですか。これなんですね。ベーンって、そうそうそう、あ、まあ、多分ここにドーンって出るのかな。出てますか、ね、出てると思う。ロゴが変わります。はい、はい、うん、で一番わかりやすいのはこのハックナイフですね。これ実はね、ドーン、はい、まあ北京オリンピックで目立ってると思うんですけど、これが正式な変わった新しいロゴです、うん、でこのサロモンってだけじゃなくて、この S マークも若干変わってるんですよ実は、はい、そうそうそうっていうね、新しいロゴになります。まあ要はあれですね、スノーボードは、はい、スノーボードへのロゴっていうのはあった、ね、そう、今まであったんです よ、 んですよ、ね、どちらかというとなんかスノーボードだけ違い方権じゃないけどなんかあんまりレギュレーションっていうのが、だからそのスノーボードはスノーボードのロゴ使ってました、ね、そうそうそうそ う、 そう、ね、なので3カテゴリーあるうちのスノーボードだけちょっと別物じゃないけど、まあ、カルチャーがねちょっと特殊っていうのもあるから、うん、それでこうロゴも違うからなんか変な感じだなって思ってることもあったり、ね、うん、逆にあスノーボードっぽいよねみたいな、スノーボードのカルチャーを大切にしてくれてるんだなって思ったり、はい、うん、そういういろんな思いがありつつ、でも逆に面倒くさいこともあったりとかあったわけですよ。でもこのタイミング、75周年のタイミングでロゴがスキー、ソフトグッズ、そしてスノーボード全て統一されます。統一ですよ、統一です、
はい、なのでよくねちょっと前までワンサロモンって言ってたんですよ、はい、一つのサロモン、はいね、カテゴリー問わず、いや同じサロモンでしょ、うん、一つのサロモンでしょって言い始めてたんですけど、ついにこの75周年のタイミングで正真正銘の統一、そうワンサロモンになるんですよ。でもともと余談になるんですけど、スキーとソフトグッズってそんなになんかおって思わないんですよ、はい、なぜかというと一緒だったから。そうです、スキーとソフトグッズは一緒だったんですね。このロゴです、このロゴ、はい、多分テロップ出てると思うんですけど、はい、このロゴ、スノーボードこうじゃないですか、だけ違った、ね、そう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 、はい、だから新しく統一されますよ、ロゴ変わって、うん、僕らスノーボードのメンバーとしては、おーマジでっつってなったんですけど、うん、スキーソフトグッズの人は、まあ前から一緒だったでしょみたいな、ね。多分こんなインフォメーションも全然しないと思うんですけど。そうですよね。僕らがね、サロモンスノーボードに携わってから初めてのことじゃないですか。ずっとなんかいろいろ変わって、そう変わってったけど、うん、スノーボード別だったっすよ、ね。別だったですよね。そうそうそう。はい、なんで、わーってなってるんですけど、はい、温度差がちょっと違うんですよ。まあでも、まあ。かっこいいですよね、このロゴね。いや、そうそうそう、うん、ちょっとクラシック、そう Y2K、 ちょっとこう角張った感じで、ね、そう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 、まあクラシックであり、まあ新しい感じのロゴになるんで、今までねウェブ上でさ、いろんなロゴが存在してたんですよ。 そうですよね、それがちょっと気持ち悪いなと思ってて、それが統一されるっていうのはすごいいいことだな、はい、あのいろんなロゴが混在しすぎて、あのオフィシャルにこう、なんですか、認めてない混ぜ合わせたロゴとかもありましたから、ね、実はそうですね、どっからこれ持ってきたのみたいな、はい、そういうのがなくなる。なので新しいこのロゴ、はい、テロップ入ると思いますけど、このロゴ、以外お店の方使わないようにお願いします、はい、もちろんお店の方はね先にあの案内してます、はい、まあ多分同じタイミングかもしれないですけど、はい、なので使わないようにしてください、はい、そして、見てる皆さん、このロゴがくどいぐらいテロップ入れてもらおうかな、うん、これが新しい9月14日から、変わるこの新しいロゴ、まあ厳密に言うとグローバルで言うと9月13日なんですけど、はいはい、14日に流れてる今日からこのロゴが新しいロゴになります、はい、話なんですけど、ちょっと余談なんですけど、リブランディング、うん、最近どの企業もやっててロゴめちゃめちゃ変わってるんですよ。大手さんも大手企業さんも、はい、スノーボードっていうかウィンターだけじゃなくてね、はい、名前は挙げないときますけど、本当に誰もが知ってる、うん、大手ブランドさん、いろんな飲食もそうだしアパレルもそうだし、いろんなねこうブランドのロゴが変わってるっていうのがあって、ちょうど75周年とね、おいいタイミングだなと思って。そうですよね、うん、75周年すごいですよね。そうですよね、うん、まあそれはね僕らのこう75周年のリブランディングとはまたちょっと理由は違うのかもしれないですけど、まあちょうどいい流れに乗ったなっていうちょっと余談、はい、はい、ということで新生サロン、新生、まさに新生サロンでね、これ最後に言いたいの、はい、何でしょう、あのね、はい、僕チーム1こだわってたことがあるんですよ。え、何が、何ですか。まあその程度なんですけど、はい、僕は絶対に絶対にっていうか極力、はい、サロモンって言わないんですよ。僕サロモンスノーボードって言ってるんですよ。そういうことです、ね、基本ね、はい、そう、それはね心がけてて、まあまあ流れでねサロモンって言っちゃうし、それ間違ってないんですけど、基本的にはサロモンスノーボード、うん、こんにちは、サロモンスノーボードの安藤です。サロモンスノーボードの安藤です。サロモンスノーボードの安藤です、はい、サロモンスノーボードのボードとかバインディングブーツって言ってたんですけど、これからはねもうワンサロモンですから、うん、サロモンにします。だから次からはこんにちはサロモンの安藤です。あ、そういうことです、ね、そういうことです、はい、サロモンプロダクトのトールです、はい、でもねそれ今気づいたんですけど、うん、そういうふうに意識して言ってたっていうんですけど、おそ、うん、らくね本社もそういう感じで言ってたと思います。でスノーボードのチームは、うん、そう、あの本社の人間結構そこら辺こだわり強いじゃないですか。そうなんです。でこだわってない人じゃないですか、うん、
そんなことないですけど。そうなんだよね。ただこれって別にルールでもないからチームのみんなにはあんまりね、うん、強要ってはしてなかった、うん、まあする権利もないし、ただやっぱ僕はスノーボードっていうのも、うん、サロモンスノーボードっていうのも、ね、結構こだわってた部分があって、なのでこれからはもう心置きなくサロモン、まあ、サロモンって一言で、ね、そうそうそう、別に意地張ってたわけでもないんですけどね、うん、はい、そうそう、これからはサロモンでいきたいと思いますね、はい、ただやっぱり素晴らしいことですよね、ワンサロモンっていう言葉をね、はい、はい、なので今後のねサロモンの飛躍を皆様楽しみにというよりはぜひ一緒に応援していただけたらなと思っております、はい、ただまあ我々は何も変わらないし、まあルールはあるのかもしれないけど、はい、基本こんな感じですから、まあ、変わらないです、僕もこんな感じですから、はい、はい、なんで、はい、冬はねみんなと一緒に滑りたいなと滑りましょう思います、はい、はい、という感じで今日はリブランディング75周年、はい、そしてワンサロモンのお話でした。じゃあ最後お願いします。はい、ロゴもね統一されたということで、みんなで、まあ、サロモンブランドとして、ブランドをこう盛り上げていきたいなと思います。はい、はい、デザインコンテストだな。だって遠くられると思う。